皆さんおはようございます、引き続き体調不良で、ステージ1、2前回の動画で終わらして、まあ、向こうから来ました。はい。でもこのなんだろう、風景がもう綺麗で、タコツボバレーっていうか谷の中にいるんだけど、なんかディズニーランドで美女と野獣のエリアに行ったらなんかこんな感じの山あるよね。俺あの風景好きなんですけど、まあ、今日はこのステージやっていきたいと思います。で、ちょっと先に言っとくと体調不良の続きなんで、別に治ってるわけでもなく、声もガラガラ、全身汗だく、もう薬飲んでるからね。薬漬けで僕はね、このステージやってきたらいいなって思ってます。はい、薬漬けです。薬漬けもう咳出るから、もう水飲んだり。うわ、何これ。あ、透明なステージだ。見えない床だ。これ分かりづら。え、これ分かりづらいな。これやばいな、これ。危ない、危ない。タコドレス何やってんだ。タコドレス倒した。オッケーオッケーオッケー。危ねえ。あいつら意外と強いから倒してくれるな。ねえ、見えない床やめて。ほんとに見えないから。カイジじゃん。カイジ。これ、無視。カイジのあの、ブレーブメンロードのとこやん、これ。普通に行けないから。なんか右側に透明な、ね、あの通路があって。誰だっけな、藤原竜也は行けたのに。松田優作だっけ、松田優作じゃなかったら違うな。松平健だっけ、松平健は松健だ。違う。あの人ね、行けなかったよね。カイジ見てない人には全くわかんないですけど僕はカイジが好きなんで、カイジも赤城もみたいな頭を使う系のね、漫画好きなんですけど、まあ、そんな彼これ何にも見えないとこやってきました。ああ、道がね、マジで道がね、カイジやん。これもうクリーナーで消してる。タチ悪い、タチが悪い。これ見て、うわ、あ、危ない、落ちる。で、クリーナータチが悪すぎる。上登ろう。で、怖くない？この状態で行くの。あ、右だ。ここに道がある。うわ、細っ。待ってね、今猫ちゃんが横切りました。見えないドラちゃん。危ない。今来るのはまずい。なんかサクサク来たな。熱さ、ちょっと測ってみよっか。この後。そういえば、下がったから解熱したんだけど。さ、お風呂入っちゃダメって言うじゃん。体調不良の時って。体が冷めるから。でも俺普通に風呂入ってきたわ。めっちゃ入ってきた。好きなんだよね。熱の時に風呂入る。変わってるよね、俺って。自分で言うのもなんだけど変わってるよね。はい。はい、無視してクリア。ちょっと。これ持ってこようかな。体温計持ってくれ。待てて、みんな。よし、体温計測りながらやろう。戻ってきたぞ。本当に動画を撮ってる最中に俺自由すぎてさ、大丈夫かな、みんな見てる人生放送だって勘違いしないな。自由すぎる。好きにやってます。はい、来ました。13ランデブ。あ、ちょっと待って、結果が出たぞ。早いな。 37.8 秒。だから8度下がってるぞ。8分下がってる。素晴らしい。解熱剤が効いてますね。これはちょこちょこ飲まないと、朝昼夜と飲まないと多分しんどいんで、また起きたら飲まないですね。あ、薬局行ってね、アセトアミノフェン買いに行かなきゃ。売ってるかな。カロナールもしくはアセトアミノフェン買ってこないと。ロキソニンに全てを頼ってる。俺、ロキソニンユーザーだからさ、歯をさ、質ってわかる？歯が痛い時、本当に歯が痛い時あるじゃん。あれ全部、頼ってるの、ロキソニンに。歯医者行った方が絶対いいんだけど、あれ、登れない、登れない。なんだこれ、なんだこれ、やめろ、タコツ。うわ、大変これ。うわ、なるほどね、これ上行くんだ。
うわ、大変だ。しかも金網あるからめっちゃ大変だ。ん？あ、危ない、潜っとかないとね。こっちか。うわ、すごい回りくどい生き方した。はーい、最終チェックですね。うわ、危ない。ガトリングガン君がいる。ガトリングガン君はもう初動でいきなりやられてるか。これは、うわー、いっちゃった。どうすればいいんだこれは。塗って、はい、上がって塗って、上がって、塗って、上がって、塗って、上がって、うわー、むずい。塗って、上がって、塗って、回りくどいわこれ。オッケークリア。ランデブー、ランデブークリア。どんどん行きまはれ。猫ちゃんがなんか来たな。ピカさんが来たな。ピカちゃん遊びに来ました。見に来ました。サーモンランドの浮き輪の中に入って見に行った。よいしょ。これ上でいいのか。まあ、でっかいやかんか。むずっ。どこにあんだ。あ、この上あるな。あ、待って、ここにもありそう。ない。うわ、ない、騙された。あった、見つけた、見つけたぞ。よろしくお願いします。トルネードタケコプターじゃ。トルネタケコプター。危ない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 。これいっちゃっていいよね。トルネタケコプターいっちゃおっか。わっす、完結さあるからすっげえ楽だわ。やっぱ右からじゃないと上がらないかもな。ネギトロ炭鉱ってステージです。最近ね、スプラー3でも追加されたかな。はい、来た来た。本当はこういうステージだったんや。よいしょ。で、こっちか。うわー、トルネタケコプター来た。戦いに来たぜ。もう撃ちます。はい、オッケー。楽だな、トルネタケコプター。中ボスは楽ない。はい、ナイス、ナイスナイス。あ、体調良くなってきた。もう心配しないでみんな。さっきまでだった俺が、本当にピークは。でもさ、本当にしょうがないよな。スプラワンやりたくてさ、つけてるんだけどさ、そういう時に限って俺いつも体調が悪くなるのね。なんかそういう星の元に生まれてんだろお前が。そん、幸が薄いらしい俺は。幸がどういう意味かわかんない。幸が薄いってどういう意味なんだ。結局調べてみよう。幸が薄い、調べよう。幸が薄いの意味、幸福感が薄い。つまり不幸そうという意味です。だって褒め言葉で使われることはほとんどないらしい。はぁ、あ、はぁ、あ、なんでいいじゃん、幸が薄い。可愛いけど、俺幸が薄い好きだけど。もうプラスの意味じゃないんだ、幸が薄いって。不幸そうなんだって。俺かわいそう。でもさ、幸が薄い顔って言うよ。なんかさ、あいみょんとかさ、これ名前出しちゃうけど、あいみょんとかなんか幸が薄い顔って言われるじゃん。わかるよ、みんな。あいみょんって知ってる？マリーゴールドとかあいみょん。わあ、どこ行くのこれ。あ、ここね。はいはいはい、来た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 。あ、これはリールから上がるタイプですね。ぽいよ、ぽいと。ぽい。ぴょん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 。オッケー。チェックポイント来ました。ガトリングガンを倒しつつ、あっ、船。あ、登れ。あ、ちょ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 、やめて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 。あぶね。うわ。
うわー危ない、ここ下水だ。場所くらえ、場所くらえ、全員くらえ。オッケーオッケーオッケー、全員当たった全員当たった。うまいぞ、来た最終チェック、来た、いけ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 。長いんだよなこのレールが毎回。これ、落ちちゃダメだな、どんどん登っていくタイプだ。落ちないよりマジで登っていくタイプだ。落ちたらやり直しだこれ、落ちてもやられてもやり直し、これ大変。はい、ゴール、ナイス、いいね、ほんとにいいね、ナイスだね。あと2個だ、もう結構落ちた。あー落ちた、おい、俺どこにいるんだこれ。結構普通にさ、やりきれてるよ。あ、これ、この上じゃね？見つけた。はい、見つけた。あ、これタコジョネス系だ。もう無視していっちゃおっか。もう速攻終わらしたろ。こいつ速攻終わらしたろ。行くぜ。ビーバースパークでしょ？これ全部ショートカットしていけそうじゃない？いけないようになってる。わあ、全部ショートカット。ここ短いかステージ。あ、これあそこじゃね。もうタコドレスですらカット。ああ、早い、最高に早い、最高に早いショートカットだった。ナイス、マジでナイス。てか汗がやばい。さあ最後の1個どこだ。あ、それじゃね、これだ、見つけた。うんと探すのが大変や、モヤモヤを探さなきゃだからな。これ何これ、え、これあれじゃん、うわ、グリルだ、グリル、ね、サーモンランドグリル、こっからいるから、グリル。あ、鍵発見。いや、グリル来てる、取れないんだけど。あ、違う違う、危ない危ない危ない、危ない、今の取れなかった、危ねえ。これ俺グリルだ、グリルだ、変わってないな、グリルは。この時からもう登れないですね、グリルがいると行きづらいから。あれ、こっち合ってるとか、あれ、なんか変なとこ行けた。まあいいや、正解だったっぽいな。倒して、下だね。下だ、オッケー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 。隠し通路かな？鍵が必要みたいだ。鍵どこだ？箱の中かな？箱の中かな？あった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 。戻れ戻れ戻れ。鍵のとこ戻れ。オッケーオッケー。イカロールは使えないね。うわぁ、上がる系か。オッケーオッケーオッケー。あれ、倒せない。エムが。うわ、すごい、タコ動作やーばい。これさ、上に登るんじゃなかったっけな、確か。なんか、俺やったことあんねん、昔。完結戦かなんかがあって。やべ、タコ動作だ。あ、危ね。危ね。あー、挟まれちゃう。そう、鬼ごっこしてる感覚だ。ここに、鍵があるんだ。やばい。どこ行けばいいんだ、俺は。ほら、どこ行けばいいんだ。この行き方でいいのか、俺は。あ、あいつか。あ、鍵見つけた。あ、取れない。なんで毎回、おーおーおー。うわー、やばい。めっちゃ多い、これ、敵。あ、やばい。あったあったあった、いけるいけるいける、よっしゃー、いけた。めっちゃ大変だったわタコ動作。なんか下もある、ナイス、いけたね。これでもうボスが出たのか。あ、始まってまだ15分しか経ってない。
もうボス出したけど。やっぱ、ワンのさ、ヒーローモード早いよね。ちょろい。ちょろいよな。行くぜ。よいしょ。上登れ。登れ。はい。はい。これさ、ワンやったらさ、スプラ2のさ、ヒーローモードもやろうかな。なんとなく、なんか続きでやりたいな。3はもういいや。2もなんか久しぶりやりたくなった。あ、タコツボール、これさ、サイドオーダーにもいたよな、こういうの。まあ、今回のボスやば。かっこよ、なんか。パルシェン見た、ポケモンの。かっこよ。サイドオーダーのやつ普通に強そうじゃない？バイキンマンだ、バイキンマン。見た目バイキンマンだ。あ、いい風へよーって言ってる。今日声ガラガラだから、バイキンマンの声に似てるんじゃないか、ありがとう。すげえ、インクめっちゃ撒き散らしてるけど大丈夫これ。バイキンマン。やばいやばい。これ塗っとけばいいんじゃない？あ、痛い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 。これ塗って埋めるのかな？確か。こんな気がするな。鎖骨ボールみたいな感じで埋めるんじゃない？埋まれ。よし。よし、埋まった。よし、よしよし、あ、こうやって戦うんだ。ひらめきが必要だ。あー、で、自力で出てこれるんだ。回転力速いね。よし。うわ、そこも回転すんの？とりあえず塗ろうか。とりあえず無駄のないように塗ればいける。やべ、めっちゃ回ってる。さあ、来い。止まった？止まった？オッケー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 。あ、オッケー、これ楽しい、この子と戦うの。楽しい。さあ、次なんだ。すごいな、見た目マジでバイキンマンだよ。あ、すごい、いっぱい回ってる。あ、そっか、濡れない場所もあるのか。オッケーオッケー。来るぞ。後ろ塗ろう、後ろ塗ろう。来るぞ、これ。埋まれ！あ、埋まらないか。くそー。埋まらねえ。人の夢は終わらねえ。来い。来い。うわー、終わら、いや、なんじゃ、こりゃー。これマジで大変だな。いける。いける、来い。よーし、真ん中に誘導したぞ。ナイス、クリアだ。タコボールクリアだ。ナイスナイス。綺麗。毎回思うけど、これ、終わった後めっちゃ綺麗。ありがとうございました。これでボス3つ目。電池ナマズも結構集まったんじゃね？あっぱれじゃ3号よ。しかし、このツンとくる嫌な感じはやつか？ちょっくら様子を見てくるぞい。そういや、まだ1号2号にアントランダンだが、後で合わせてやるからきっと待っておくれ。みんな集まったら、わし特製のおはぎで、パチじゃ。ぬぬ、お主は、ギギ当たり目発見。ちょ、ギギギ。やめんか。ぬわー。ギギギ当たり目捕まえた。邪魔させない。当たり目捕まりました。あいついなくなりました。僕らの目の前からいなくなりました。どこ行っちゃったんや。どこ行っちゃったんや、本当に。話すこともなくなったのか、当たり目と。この状態でやめると、ヒーローモードやめると、そう。ごめん、なんか、猫ちゃんがさ、今、マウス動かしたから変な音したと思う。パソコンのテロリンって音になったかも、ごめん。次のエリア行こう。ステージ4だね。ステージ4来た。はい。はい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 。こっちか。よし。いや、でもマジで。マジで思い出だな。まあ、綺麗だね。思い出に残そう。
最後のスプラ、ワンのヒーローモードだ。この下っていける？あ、いける。あー、上に行っちゃった。このまま上行ける。あ、発見！一個発見。ナイスナイス。これなんだ？お前のハート。あ、タコスナイパーか。もうリッターかよ。やめろよ、リッター。もう無視していくぜ。あ、すごい、喉痛くなってきた。ごめん、みんな、助けて。体調悪い。でも俺はスナイパーを買い続けて。落ちた。落ちた。おりゃ。ちょっとこれ慎重にいた方がいいわ。スナイパー、オッケーオッケー、倒した。これジャンプしないと落ちちゃうから、オッケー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 。慎重にな。チェックポイント行くと体力回復するから。はい。ほら！あれ、これショートカットや。ほら！で、右側かな？こっちかな？はい。で、こっちか。スナイパーいるー。うわ、これ登らなきゃ。よいしょ。はいよー、ナイス。次は、てかこれ、モンガラキャンプ場に似てるね。知ってる？モンガラキャンプ場。うわー！なんであいつ落としてきた？あいつ強っ。危ねえ。ああ、ああ、スナイパー強い。マジで落としてくる。強い。スパショが欲しいぜ。オッケー、最終チェック、アーマー、取っとこうか。なんか、取る判定が弱い。無視して、登ればいいのかな？はい。うれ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 。登れ登れ。無視無視無視。無視よーい。ナイスー。龍角さんもう一個舐めよう。喉が痛い。うわぁ、逆向き。プルルルルル、プルルルルル。もしもーし、聞こえてるー。受話器が逆。あ、私はニューカラストン未単位1号。同じく2号、当たり目指令からの SOS 受け取ったんだけど。あんたが3号？当たり目指令の代わりにサポートするよ。あ、こっちの2人の方が嬉しいな。可愛らしいな。あんなじっちゃんにな、なんか、あでこだ、指示されて、指示中面。嬉しくないんだ、あの、じっちゃんに言われても。もうおじいちゃんは大切にしなきゃいけないけど。あと5個だって。待って、あと5個。あと5個集めるよ。文句ばっか垂れてないで。文句言う垂れてないで、ちょっと頑張ろう。はい。頑張るぞ。なんだこれ。あー、ゾレスね。え、てか、またネギトロじゃん。え、俺これやった？やったよ。一回。てか、一回やったよね。え、もう一回ってこと？あ、でもやったのあれか。タケコプターのやつか。え、強っ。強っ。君強っ。え、まじで最初っからやん。君強っ。マジ強っ。倒した方がいいんかな。ガン無視してるけど。これ上登れないか。オッケーオッケー。じゃあもう右から行こう、右から。はい。こいつやばい。マジでこいつやばい。こいつマジでやばい。強すぎ。え、マジでやばい、その曲者。うますぎ。バリア来た。よーし、バリアで。あの子やばいって。あの子強いって。な、これガン無視よ。はーい、ナイス。
や、まさかバリアがあったとは、後ろに。覚醒タコゾネス、確か覚醒してたわ。強かったわ、あれ。どこに行きたいんだ、俺は。この中だ。この中に行きたい。うわー、煙突の中。あ、あった。ナイス、見つけた。見つけたよ。ぐるぐる、あ、なるほどね。これは大変。これは大変だけど。でも普通にもう、いけるな。全然いける、全然いける。うまいからね、こういうキャラコンを使うやつは。うなちゃん得意だ。いける。おれ。ごめんなさい。あーもう、体調が。もうでも心配しないで。さっきよりはマシだから。だんだん良くなってる傾向があるから。ほら。はい、ナイスー。で、これめっちゃむずい、でも。なんか、失敗したら落ちる。もう、怖い。高所恐怖症だからさ。俺、観覧車怖いから。デートとか観覧車とか嫌だな。怖くて。景色を楽しめるっていうけど、怖くない？みんな。どうやってんだ、あれ。どう乗ってんの？揺らす一人じゃ観覧車って、時々。どういう思考で揺らしてんの？あれは。落ちたらどうすんだよ。文句しか言ってないわ。ジェットコースターも嫌なんだよね。俺は。ジェットコースターも苦手な。おりゃ。よし、いけた。ナイスー。みんな言う、なんか子供の時って遊園地好きよな。俺怖かったけど。ナイスナイス。ぐるんぐるんステーション終わりました。あ、待って、これ、ここに。あー、上についたからだ、最悪。もう下にあったぞ、今。下行けるかな？行けた！イェーイ！行けた。てか、俺今、一個クリアしてるのか。よしよしよし、ノリノリバー。ノリノリバーですね。ガトリングガン強いけど無視だ。はい。ガトリングガンは無視していける。はい、はい、はい。やばいやばいやばい、これやばい。危ない。危ない。ノリノリバー、ノリノリバー上がれない。いやー。大変だ。よし、よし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 、チェックポイント。どうしたか。うわ、細い。やぶねえ、落ちる。危ねえ、あんま動きが声出したくないのに。体調悪いから。これ危ない、これ普通に。お、これ繊細なコントロールが必要だ。やーっ、やぶねえ。あれ。ちょっと待って、鍵がね、鍵、鍵、鍵がなかった。帰ってきたもん。あー、落ちちゃった。落ちちゃった。大事なとこで落ちちゃった。よいしょ。あれ、鍵この子か。あ、取れない。繊細なコントロールがマジで必要、要求されております。はい、いい、オッケー。次行って、なんだこれ。最終チェック、なんだこれ。倒すのか。うわぁ、ワカメがあるタコゾネスだ。強いタコゾネスだ、これ。これ強いタコゾネスです。ワカメ付き。ボスってことかな？ナイス！いいね。いいね、いいね。普通にいいね。よいしょ。あと2個だ。
あと2個どれだ、あと2個どれだ。この下ありそう。ない、嘘つき嘘つかれた、嘘つかれたのか自分で失敗したのかわからんが、この下行って、あ、やったのか、ここプロペラーで行って、あー上になっちゃうか。あれあれあれ、めっちゃ上まで行ける、めっちゃ上まで行けるけど、これだ、見つけた。あ、ついにデカナイン効果者出てきました。今書いてありましたね。わあ懐かしい、懐かしいステージだ。おお、危ない、危ない、あ、なんか箱が邪魔でいけない。これ階層前のステージだ。デカラインの、これマリオカートでもあるんだよ、デカラインで。はい、どんどんいっちゃう、どんどんいっちゃう。あー危ねえ、うるね、うるね、危ねえ、うるね、危ねえよ。はい、うわ危ねえ、倒した。はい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 、カタコトルネードね、オッケー、倒せるよ、タコトルネード。ただ近づけさせてくれ。はいはいはい、失礼、逃げるのうまいな、オッケー、よし、あと1個だ。やっぱ早いね、なんかもっとやりたくなるよね。どうした、あとどこだ、最後の1個はどこだ、どこにある、隠されてるぞ多分。あー落ちる、なんか意外と下とかにないから、見てないとか。え、この中とかさ、めっちゃありそうじゃない、わかる、この中めっちゃありそうじゃない、ここ、ここ、あ、なんない、完結性。あ、あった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 わ、あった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 ぞ、そんな気がした。よろしくお願いします、よろしく、よろしくお願いします。これ次ボス倒したら寝よう、いっぱい体調が悪くなってきたら寝よう、みんなに心配されるわこのままやってたら。やばい、時間やばい、やばい、いけ、よーし、間に合った、よし、よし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 、チェックポイント来たよ、危ねえプロペラ系か、大変だな、裏上がって次もプロペラ、ゴムやばすぎだろ、登りつつプロペラ上げつつなんで、はい、うわギリギリ、オッケー、オッケー、プロペラ上げつつ、プロペラのステージだな、完全にプロペラだな、うわー大砲だ、これ大砲であのプロペラ持ってくんのかな、やべ、全然持ってこれてない。オッケー。足りなかった。足りなかった。足りないよ。こっちまで来いよ。こっちまで来いよ。よし。よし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 。これね、ゆっくりね。カリブの海賊だ。よーほー、よーほーほーほー、ほーほーほー。あとあれ、いつスモールワールドだ。てててんてんてんてててんてんてん。ててんてんてんてててんてんてん。はい。
けだ。ディズニーランドに行きたい。俺はディズニーランドに行く。いい年こいて。いや、いくつになってもディズニーランド行きたいよ。あれ？ドレス倒せばいいんだよ。ドレス倒せばいいんだよ。あ、そこか。残りどこ？あ、あった。ナイス。バリアも無駄遣い。ナイス。よーし、ボスいけるぞ。ついに。ついにここまでやってきたぞ。ボス夜間行くか。ブレ。うわ、なんだこの形。この形なんだ。なんか嫌な形やな。なんだこれ。タコツボファン？ウツボか？もしかして。どんなやつだ。うわ！いや、モグラじゃん。モグラじゃん、これ。サーモンランの。ほら、あ、ウツボだ。やっぱウツボだ。なんかマイクみたいだね。マイクじゃんね。ここも入れんのか。あ、いけた。歯壊して、ボム入れた。オッケーオッケーオッケー、ボム入れた。まで出てきた。あ、そうやって倒すんだ。すごい、モグラだ。サーモンランしてる感覚だ。え、こっから生まれたんじゃない？やっぱ、モグラって。ちょっと強そうな歯になった。で、見た目マイクなんだよな。来いよ。俺のとこ来いよ。歯全部食べて。ほら。オーケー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 。歯がちょっと硬い。次も硬くなるのか。やばいな。一回でできるかわかんない。うわ、金だ。金の歯はなんか、高そうだろ、金歯。金歯ってあんま聞かないよね、金歯は聞くけど。え、俺なんか今金歯なんだよ、知ってるみんな。俺今銀歯なんですよ。あ、一回じゃ無理だった。ごめんね。帰ってった、タコツボファンで。そんなことある？なにそれ、なにそれ、ファンネルみたいな。ガンダムのファンネルみたいな、それ何？フリーダムじゃん。うわぁ、帰ってた。フリーダムや。フリーダムや。最近映画やってたもん。あぶれあぶれあぶれ。はい、ボム。オッケー、食わせたよー。ナイスー。勝った。え、でもこいつ面白いな、倒すの。まあ、モグラの塩って感じかな、ウツボ。ありがとうございました。ちょ、体温測ってみよう、ついでに。この合間に体温測ってみよう。解熱してるかもしれない。はい、ナイス。いいね。ナイスだね。すごいすごい、サンゴなかなかやるね。思ったよりね。この調子でサクッとおでんじナマズ取り返しちゃって、あ。37.5 部です。すごいな。ロキソニンって。ロキソニンってやっぱすごい。ロキソニンヘビーユーザーだ、俺。うわ、悪者が当たり飯盗んできたって。だ、取られたんだ、俺たち。やばいな、これ。当たり目助けに行かないとまずいな。ちょっと次当たり目マジで助けに行かないと。で、ちなみに、ステージが、次が、ラスト。で、ボスも別であるんだけど、ステージはラストです。はい。なので、パート3で終わる可能性があるんですけども、今回は、この辺で終わりたいと思ってます。はい、一回寝てからまたやろうかなと思ってるので、まあまた、みんなは、楽しみにしててください。ということで、ありがとうございました。